今回はですね、木製建具のトラブルのちょっとしたメンテナンスについて、皆さんにお伝えしたいと思います。まずこの建具、あ、重い、どうしていうふうな形になった時ですね、少し使ってるうちに、建具が傾きが出てしまう場合があります。その時にですね、こちらの方の金物で調整することができます。この金物ですね、一番下が、固定の金物になります。で、よく見るとですね、こちらの方に、上、下、で、こっちが右、左というふうに書いてあるんですけど、これはですね、そちらの方に向い、回していくと、建具がこうやって少しそちら側にこう動いてくれるっていうんですか。で、今回の場合ですと、建具がですね、ちょっと下がってる感じがしますので、こちらの方の真ん中のビスを右に曲がして調整します。そうすると、この金物が少し持ち上がっていくような感じですね。クッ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 。回して、あら、スムーズ。